いただきます。本日はソフトバンクブースにお越しいただきまして誠にありがとうございます。ただいまよりアーバンエンジンズについてと題しましてソフトバンク株式会社福田よりお話しさせていただきます。福田さん、よろしくお願いいたします。はい、ソフトバンクで事業開発をしております福田と申します。本日ですね、都市交通データの分析エンジンアーバンエンジンズのご説明をさせていただければと思います。アーバンエンジンズなんですけども、会社名でもあり、サービス名でもあります。創業者がですね、ここにある柴さんと、バラジさん2名です。柴の方は、Google 社の Google アドセンスの、データベースアーキテクト責任者をやっておりました。また、バラジの方はですね、スタンフォード大学で、コンピューターサイエンスの PhD ホルダーをやってます。教授をしておりまして、そちらの2名が、創設をした会社になります。でソフトバンクはですね、定期的にソフトバンクイノベーションプログラムという全世界から、優れたビジネスアイデア、ビジネスコンセプトであるだとかソリューション、テクノロジーを持った企業とコラボレーションして日本市場で展開する、イベントを行っております。でアーバンエンジンズ社はですね、そちらの方の第1号に選出された企業になります。ソフトバンクとしては、アーバンエンジンズとともにですね、日本の市場に向けて、ローカライズですとか新たな、ビジネスモデルを一緒に構築していくというようなことを今進めております。アーバンエンジンズで何ができるかというところなんですけども、彼らは面白いコンセプトを持っています。IoT ではなくてですね、インターネット・オブ・ムービング・シングスといういわゆる移動に関わるデータを全て可視化しましょう、分析しましょうといったコンセプトを持っています。で分析のいわゆるデータソースというのはですね、例えば特定の、ドラレコであるだとかではなくてですね、すでにある、位置情報ですとか、もしくは、例えば鉄道のケースだと IC カードのタップインタップアウトのログデータですね、ですとかロジスティクスの場合だといわゆる積み荷だとかの検品データ、こういったいわゆるロケーションデータといわゆる、タイムスタンプ、この2つをマッピングすることで、可視化するというようなことをしています。でその可視化から、出てくるインサイトを元にですね、配送ルートだとかもしくは運行データなどを最適化するというようなことを、行っています。機能の一つにですね、デジタルレプリカというコアな機能があります。これ何かと言いますと、いわゆる先ほど申し上げた GPS だとか IC カードから収集した人だとか車両もしくは物の移動データを可視化するものです。で連続性を持って可視化するというところに、特徴があってですね、いわゆる混雑しているルートだとか車両を把握するのに役立っています。ちょっと簡単に、デモ画面をご覧いただければと思います。これ実際のですね、バスの動きなんですけども、よく見ていただくと、滑らかに、バスが動いているのが見えるかと思います。でいわゆる赤い点がですね、乗車率が非常に高いところ、グレーのところがあまり乗ってないところですね。こういったものを、連続性を持って見せることで、どういったエリアで人が乗って、混んでて、でどういったエリアでは実はすごく非効率なダイヤだったというのが感覚的に分かるようになっています。で、実際にですね、こういった形で、フィルタリングも非常に簡単にできるようになってます。なのでいわゆるデータ解析だとか、テクノロジーに詳しくない方でもですね、簡単に感覚的に、フィルタリングをして、で例えば特定のエリアでどういうことができるか、次どういう、例えばマーケティング、施策を打てるかだとかを、ここからインサイトを取ってくるということができるサービスになっています。2つ目の機能としてレポートエンジンがあります。いわゆる先ほどのいわゆる可視化したものをレポートにしたものなんですけども、ブラウザ上で表現をしているんですが、例えば移動データだとか運賃乗車率だとかを、クロス集計して可視化をすると。で場合によってはこういうヒートマッピングだとかもしくはグラフ化をして、
いわゆるどういう、属性の人がどういう行動をしているかというのをレポートにまとめるというような機能があります。でこういったものからですね、例えばすごく収益性の高い、人が住んでいる、もしくは、収益性の高い、属性の方々がいるエリアがどこにあって時間帯がどうなっているで、そこに対してじゃあ次どういう、施策を打つかというのが、考えられるようになります。3つ目のところがシナリオプランニングになります。こちらの方はですね、いわゆる配送ルートだとか運賃などの、変化をシミュレーションするものになります。ロジスティクスの場合はですね、いわゆる、積み荷をどこに、配置していくかといったところを、過去のデータをもとに、最適化していったりだとか、場合によっては例えば運賃の料金体系ですねをどういう形に変えればどういう収益モデルが書けるかというのが、ブラウザ上で、見えるようになります。なのである程度その今まで経験だとか勘で、料金体系だとかをセットしてきた、もしくはキャンペーン施策みたいなものを、打ったはいいものの実際その効果ってどうだったっけといったものもデジタルデータをもとに、検証できると、それを連続的に、回していくことでより精度の高い、ロジカルな、アプローチで、最適化できるというような機能になっています。実際のユースケースもございますと、これブラジルのサンパウロの交通局のケースですね。でバスのですね、ドライブレコーダーから取ったいわゆる GPS の情報と、乗られる方の IC カードのログデータを、レイヤーさせて表現したものです。でこちらはですね、いわゆる情報データを可視化することで、あと、渋滞情報だとか乗車率っていうものを、考慮してどういうルートで、回ると一番最適に人を動かせるかといったものを、最終的に最適化したものになります。もう一つはですね、シンガポールの交通局のケースです。こちらの方は、IC カードのこれもログを取っています。で駅だとか、バス停ですねの混雑状況だとか車両の乗車率というものを実際可視化しましたと。プラスですね、こちらの方は料金体系だとかというのも、社会実験も兼ねて、やったケースです。で運行ダイヤを最適化して、収益モデルを改善しつつかつ混雑状況も緩和したというようなケースになります。こういったですね、あらゆる、動くものもしくは人であるだとか、移動体ですね、こういったものを可視化してより感覚的に、今どういう状況になっているか、過去どういう状況になっていたか、例えば雪が降った時どういう人の動きをしたかみたいなものをデジタルデータを元にして次の、アクションのインサイトにつなげるというようなことが可能になってきます。ちょっと短い時間でしたが、より詳しい、内容をお聞きになられたい方はですね、ここの方にブースがございますので、ぜひお立ち寄りいただければと思います。本日はありがとうございました。